この洞窟は。ああ、わかった。頼んだぞ。ジェシカ。私は。そうか。はい。ならばいい。敵だ。急ぎ援軍を呼ぶんだ。了解です。援軍を呼ぶ。ならばその前に。私はやめ。ボーゼルさん。ご命令く。ご命令。王子に。ご命令ください、レディン様。殺します。我こそは闇の王子。
その姿を現せ。攻撃を仕掛けます。もう諦めたらどうだ。私の魔法で